こんにちは、スタイリストの大山俊です。今回の動画では身長が低い男性が買っていい服、ダメな服、ベスト5というテーマで動画をお届けしてみたいなというふうに思っています。これはですね、もう完全保存版なので、僕と同じように身長が低くて悩んでる男性にはぜひ最後まで見ていただければなというふうに思っています。まあ、僕自身ですね、164センチ54キロとかなり小柄なんですね。ですので学生時代はですね、結構悩んだんですね。まあ、いろんなことをしながら身長が高くならないかなというふうに実験をしてみたんですね。雑誌の裏側にあるような怪しい広告にもですね、いろいろ手を出しまして、身長が伸びるヨガだとか、身長が伸びる機械だとか、いろんなものを試してみたんですが、なかなかですね、僕の身長は伸びなかったわけなんですね。そうしたら今度はですね、なるべくファッションの力を使いながらスタイルをよく見せようというふうにですね、僕は研究するようになったんですね。まあ、その結果ファッションにも自信が持てるようになりましたし、自分自身に対しても一定の自信を持つことができるようになりました。そんな僕の経験を踏まえながら、今回はですね、まあ、ファッションアイテムの中でもこういったものは低身長の人にも似合いやすいですよとか、一方でこういったものはなかなか似合いづらいですよというところを具体的にお伝えすることで、ぜひ皆さんにもですね、低身長なんだけどもスタイルがよく見える方法を習得していただきたいなというふうに思っています。こちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本をですね、なるべく分かりやすく解説をしています。もう少し中級者向けのアイテムですとかコーディネートに関しましては、僕がもう一つ運営してます YouTube のメンバーシップチャンネルの方で解説をしてますので、気になる方はですね、こちらの動画の下の概要欄にリンクを貼っておきますので、そちらからチェックしていただければなというふうに思っています。それでは早速行ってみましょう。はい、ここからはですね、具体的にどういったアイテムを選べばいいのかというところに入っていきたいと思うんですが、その前にですね、大前提として低身長の男性が気をつけるべき3つのポイントがあるので、簡単にですね、整理をしてお伝えをしてみたいなというふうに思っています。まず1つ目なんですが、大人っぽくて綺麗めなスタイルを意識することですね。これは結構重要で、まあ、僕たちですね、低身長の男性ってどうしても子供っぽく見えるんですね。ですので、そことのバランスを取るためには綺麗めなスタイルで、なおかつ大人っぽく見せた方が僕はバランスが取りやすいのかなというふうに思っています。はい、続いて2つ目なんですが、縦長感を意識するということなんですね。まあ、これはですね、身長が低いという大前提は変わらないんですが、それに対して横長に見える服を着るのか、それとも縦長に見える服を着るのか、これで同じ身長であっても見え方がですね、全く変わってくるので、縦長に見えるようなものというのを頭の片隅に置いておくと、かなりですね、アイテム選びがスムーズになるかなというふうに思っています。まあ、このあたりはですね、この後出てくるアイテムに反映されてますので、こちらも頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、そして3つ目なんですが、サイズ感に関してなんですが、基本的にはジャストサイズからタイトサイズが似合いやすいということは頭の片隅に置いていただければなと思っています。もちろん今のトレンドとしてはゆったりめのサイズ感なんですが、ビッグシルエットになってしまうとやはり縦長感が出ないんですね。どうしても膨張してあまりスタイルがよく見えないので、なるべくですね、ジャストサイズかタイトシルエット、もしゆったりめのものを着たいのであれば、全身の中に一点だけに絞った方がいいかなと思います。例えばアウター系で少しボリュームを出して、ボトムスで補足するだとか、まあ、こういった形でなるべく縦長感を意識して、サイズ感に関してはある程度タイトですとかジャストサイズに振った方がいいかなと思うので、この3つをですね、ぜひ頭の片隅に置きながら、これからご紹介する5つを聞いていただければなというふうに思っています。はい、ということでここでようやくですね、具体的なアイテムに入っていきたいなと思うんですが、まずは1点目のですね、 OK アイテムからお伝えしたいなというふうに思ってます。まあ、持ってきているんですけども、こういったアイテムですね、シャツですね。まあ、こういったシャツというアイテムはトップスの中でも綺麗めなアイテムなので、低身長の男性にはそもそも似合いやすいかなというふうに思っています。もちろん T シャツなんかも NG ではないんですが、より綺麗めな雰囲気で大人っぽくするのであれば、シャツは間違いのない選択かなというふうに思っています。そしてその中でもですね、縦長感を出せる柄として皆さんにお勧めしたいのは、こういったストライプ柄ですね。こういった縦にですね、ストライプのラインが入ることで縦長感が強調されるので、これは低身長の男性にはマストなアイテムかなというふうに思っています。まあ、僕自身ですね、ストライプのシャツは好きで、結構柄物のシャツといったらチェック系よりもこういったストライプの方をですね、多用することが多いんですね。それはなるべく身長を高く見せたいというような意図があるわけでは
ではないんですが、どこかですね、体に染み込んでいる部分があるんですが、やっぱりこういったストライプ系のシャツというのは低身長の男性にも似合いますし、一方でぽっちゃり体型の男性にも似合いやすいので、やっぱり一着持っておくと便利なのかなというふうに思っています。もちろんストライプ以外のですね、バンドカラーシャツですとか、夏であったらオープンカラーシャツですとか、こういったシャツ系のアイテムというのは低身長の男性にはめちゃくちゃ似合いやすいので、ぜひ皆さんチェックをしていただければなというふうに思っています。一方で NG のアイテムは何なのかというと、このようなストライプ柄ではなくて、この画像のようなボーダー柄ですね。こういったものは縦長感ではなくて横長感を強調してしまうので、スタイルがなかなかよく見えづらいんですね。ただボーダー柄といってもですね、このボーダーのピッチによって見え方が変わってくるんですが、細かいものであればまだ NG ではないかなと思うんですが、太めのボーダーはもうなかなか似合いづらいので、このあたりはですね、気をつけた方がいいかなと思ってます。例えば高身長で痩せ型の方がなるべくがっちりと見せたいのであれば、太めのボーダー柄なんかはかえって有効だったりするんですが、まあ、僕たちのように低身長の男性はボーダー柄はですね、 NG アイテムとして頭の片隅に置いていただければなというふうに思っています。はい、続いて2つ目のアイテムなんですが、今僕が着ているようなネイビーのジャストサイズのセットアップ、これはですね、低身長の男性にとってはマストアイテムかなというふうに思っています。まあ、僕自身もセットアップは大好きでよく着るんですが、やっぱりですね、綺麗めな要素が漂うので、僕らのような低身長の男性の子供っぽさをですね、ある程度カバーすることができるんですね。その点でもこういったセットアップはすごく便利かなというふうに思ってます。まあ、ジャケットをですね、内側 T シャツを着ながらカジュアルにですね、コーディネートしていただければ、割とですね、ビジネスカジュアルからちょっとした綺麗めなカジュアルまで対応することができるので、ぜひですね、ジャストサイズのセットアップというのは皆さんもトライをしていただきたいなというふうに思っています。もちろんセットアップというのは単品使いもできまして、こういったネイビーのジャケットに対して細身のブラックデニムを合わせてみるだとか、あとはブラックのスラックスを合わせるという着こなしもできたりするので、単品使いも十分にできるかなというふうに思っています。まあ、こちらのネイビーのスラックスに関してもニットと合わせて上品にコーディネートするのもすごく使いやすかったりするので、ぜひですね、こういったネイビーのセットアップ、ジャストサイズというところがかなり重要なポイントになるかなというふうに思っています。一方で NG のものはですね、まさしくこの流れの上でお伝えするんですが、これは僕自身も持っていて愛用してるんですけども、今持ってるようなこちらのジャケットですね、これはダブルになっていまして、シルエットもですね、結構ゆったりめなんですね。まあ、こちらもセットアップで購入しているわけなんですが、こういったゆったりめのジャケットに対してのボトムスはやっぱりゆったりめなわけですね。ですので上下ともゆったりというのは、スタイルをよく見せるという目的においてはなかなか難しいかなというふうに思っています。僕はもちろん気に入ってきてるわけなんですが、やはりですね、スタイルはそんなによく見えませんね。トレンド感を優先するのか、もしくはスタイルをよく見せるのを優先するのか、このあたりはですね、僕自身いつも迷うところではあるんですが、僕はですね、どちらのスタイルも大事にしていまして、ちょっと仕事でパシッと決めたい時にはですね、こういったジャストサイズのセットアップを着るようにしていまして、ちょっとトレンド感のあるような遊びのあるスタイルを楽しみたいなという時にはゆったりめのシルエットをあえて楽しむようにしてるんですね。ですので、スタイルの良さというところを考えるのであれば、サイズ感はジャストに振ってしまった方がいいかなと思うので、その点は頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、続いて3点目のアイテムなんですが、ボトムスですね。まあ、ボトムスにも様々な選択肢があるんですが、低身長の男性にとってマストで揃えておくべきなのは、今僕が履いているようなブラック系のスラックスみたいなアイテムですね。まあ、またはですね、テーパードパンツと呼んだりもするんですが、シルエットとしては、もも周りには多少のゆとりがありつつも、膝から下に関してはですね、細くなっているようなボトムス。こういったものはですね、低身長の男性にはめちゃくちゃ似合いやすいので、ぜひですね、揃えていただければなというふうに思っています。まあ、ボトムスの中にも様々な色合いがあるんですが、代表的なところで言うと、ブルージーンズだとか、あとはベージュのチノパンですとか、このあたりを履いている男性が多いかなと思うんですが、こういったちょっと明るめの色よりはブラックで引き締めた方が、やはりですね、縦長感というところが出ますし、シャープな雰囲気になるので、こういったブラックのスラックス系はぜひ皆さんですね、1本は揃えていただければなというふうに思っています。まあ、身近なところで言えば、ユニクロの感動パンツか、もしくはスマートアンクルパンツ、
この2つでですね、シルエットが変わるんですが、痩せ型の体型の方であれば感動パンツがすごく似合いやすいかなと思いますし、ちょっとぽっちゃりめの体型の方にはスマートアンクルパンツの方が僕はバランスがいいのかなというふうに思っています。いずれもブラック系のパンツで引き締めるというところを意識するとすごくですね、コーディネートがまとまりやすいかなというふうに思っています。まあ、ちなみにですね、僕の今のコーディネートなんですが、上はネイビーのジャケットで下はブラックのスラックスです。このような形で外側のアイテムを濃い色でまとめるとですね、スタイルがよく見えるんですね。着こなしとしてはもうちょっと色を足したかったりするわけなんですが、このあたりのスタイルの良さというところを重視するのであれば、ネイビーのセットアップで合わせるですとか、もしくはネイビーのジャケットに対してブラックのスラックスだとか、あとはダークグレーのデニムだとか、こういった暗い色で収めるとですね、すごくスタイルがよく見えますので、ぜひ皆さんもですね、頭の片隅に置いていただければなと思っています。はい、続いて4点目のアイテムなんですが、今度はですね、秋冬に着用するようなコートですね。結構ですね、皆さんから質問をいただくんですが、低身長の男性はロング丈のコートは着ちゃいけないんですかというような疑問を持っている方少なくないかなと思うんですね。どうしても低身長の男性が着てしまうとコートに着られているように見えてしまうんじゃないか、こういった不安を持っている方が多いかなと思ってるんですが、僕自身としてはですね、ロング丈のコート好きでよく着るんですね。ただいくつか守るべきポイントがあるんですが、基本的にはですね、今からご紹介するようなロング丈のコートでも着丈はですね、あまり長すぎないものの方がバランスがいいかなというふうに思っています。一つの基準として膝位置よりも下に来るような丈のものだとちょっとですね、着られているような感じがしてしまうので、ロングコートでもロングすぎないものを選ぶというところが一つのポイントかなというふうに思っています。僕が今持っているのはユニクロの定番のチェスターコートですね。これに関しては近年はですね、少しゆったりめのシルエットになってきてるんですが、着丈においてはそこまで長すぎないんですね。これがですね、例えばユニクロ U のようなトレンド感が満載なコートになってくると着丈が一気に長くなるんですね。僕もですね、実際にユニクロ U のコート持ってるんですが、膝より長くてふくらはぎの中間ぐらいの長さなので、これはですね、やっぱりスタイルはよく見えないかなというふうに思っています。ですのでトレンド感よりも少しスタイルをよく見せたいという場合は、着丈に関しては膝丈前後というところはぜひですね、皆さん頭の片隅に置いていただければなと思ってます。あとはコートの色なんですが、これもですね、まあ、こういった秋冬であればベージュだとかブラウンだとか、そういった選択肢もあって、そのような色を使えるとすごく柔らかみも出るんですが、そういったものよりはネイビーですとかブラックのようなシュッとシャープに見える色の方がやっぱりスタイルはよく見えるので、そういった点を考慮するのであれば、濃いめの色のチェスターコートですとかステンカラーコート、こういったものを用意しておくとすごく低身長の男性には似合いやすいのかなというふうに思っています。はい、続いてラスト5点目のアイテムなんですが、靴ですね。靴もまたですね、低身長の男性にとってはものすごく重要度が高いアイテムなんですね。この靴の選択次第で全体のバランスは大きく変わるので、ぜひ皆さんも意識をしていただきたいなというふうに思っています。まず OK アイテムなんですが、僕が今履いているようなブラックのレザースニーカーみたいなものですね。こういったものはですね、低身長の男性にとってはすごく使い勝手がいいかなというふうに思っています。まずデザイン的には装飾がなくて綺麗めであること、ここが一つですね、重要なポイントでもありますし、あとはですね、色ですね、これをブラックにすることでボトムスと靴がですね、一体感が出るわけですね。ここをですね、逆にホワイトとかにしてしまうと足の範囲がここまでで切られてしまうんですが、ブラックのスニーカーを履くことでこの部分までですね、足に見えるわけですね。もしくはソールまでブラックだともう本当に足長効果というところも得られるので、もう本当にスタイルをよく見せたいのであれば、ブラックのレザースニーカーはマストかなというふうに思っています。そしてネイビーのスラックスですとかブラックのスラックスなんかで色をですね、靴とつなげるというところはぜひ意識をしていただきたいなというふうに思っています。こういった白系のレザースニーカーですね、個人的には大好きでよく履くんですが、足が長く見えるかというとやっぱりですね、ここまでが足の範囲に見えてしまってボトムスと靴が分断されてしまうので、その点にはですね、スタイルの良さというところは見込めないんじゃないかなというふうに思っています。ですので黒系のスニーカーというところはすごくいいかなと思うんですが、他にはですね、こういったナイキのエアマックス97、こういったスニーカーもすごくいいんですね。まあ、というのもブラックである
ある程度足長効果もありますし、あとはですねエアがしっかり入っているので、この分ですね身長が漏れるんですよね。これまたすごく便利で、個人的にも大好きなスニーカーなんですが、まあ、エアマックス97以外だと他オネオネのシューズなんかも結構ですね厚底なので、すごくバランスがいいかなというふうに思っています。もしくはですね革靴を履きたい場合はブラック系の革靴なんかもしっかり漏れるかなと思うんですが、例えばパラブーツのシャンボートなんかもですね結構底がしっかりとしているので身長が漏れるんですね。まあ、僕自身もシャンボートは何年か履いていたんですけども、そういったスタイルをよく見せるという意味でもブラック系のレザーシューズというのは結構使い勝手がいいかなと思うので、身長をなるべく高く見せたい、盛りたいという場合にはですねこういったブラック系のスニーカーですとか革靴、ぜひ皆さんも揃えていただければなというふうに思っています。はい、ということで今回の動画では低身長の男性が着ていいアイテムと着ちゃいけないアイテム、それぞれですね5点ずつ皆さんにご紹介をさせていただきました。スタイルがそんなに良くなくても、ある程度コーディネートのポイントさえ押さえておけばスタイルをよく見せることは十分に可能かなと思うので、ぜひ皆さん参考にしていただければなというふうに思っています。まあ、僕自身の動画もですね結構しっかりとまとめてあるんですが、まあ、この YouTube の中には様々な有料なチャンネルがありまして、例えばワムーさんのですね YouTube のチャンネルなんかは低身長の男性に特化しながらですね様々なコツを教えてくださっているので、そちらのチャンネルを見てみるのもいいかなと思いますし、あとはウェブだとDコレさんの記事がですね結構細かく低身長の男性に向けたポイントをですね整理してくださっているので、そういったものを参考にするのもいいかなというふうに思っています。ぜひ皆さんにはですね身長が低いという一つのコンプレックスをおしゃれを磨くですね良いモチベーションにしていただければなというふうに思っています。まあ、僕自身もですね身長が低いことにすごくコンプレックスがあったんですが、そのおかげで結構ファッションを楽しむことができたので、結構ですねコンプレックス悪いもんじゃないなというふうに感じてるんですね。ぜひ皆さんにもですね今回お伝えしたコツを活かしながらファッションを楽しんでいただきたいですし、その先にはですねこういった理屈みたいなものから一旦離れて様々なトレンドというものも楽しんでみることはすごく重要かなというふうに思っています。まあ、僕自身もですね今回お伝えしたような項目というのは重視はしてるんですが、こればかりをやってるわけでは全くないんですね。むしろセットアップにしてもビッグシルエットの定規を着たいだとか、あとはボーダーも着ますし、今回 NG と呼んでたものも結構着ていたりするわけですね。まあ、ファッションを楽しむにはスタイルをよく見せるということを優先するのか、もしくはトレンド感を意識したいだとか、純粋に自分が着たいものを楽しむのか、この二択に迫られるわけなんですが、ここに関してはどっちが正解というわけではなくて、まずはですね自分のコンプレックスを解消するために基礎的なことをしっかりと身につけることが大切で、ある程度の自信がついたらそこから先はファッションのトレンド感も含めて楽しむという、この2つの軸が大切かなと思うので、ぜひ皆さんにはですねファーストステップとして今回の動画を参考にしながら、今後はファッションの奥行きの広さというところも楽しんでいただければなというふうに思っています。これからもこちらのチャンネルでは大人の男性に向けてメンズファッションの基本をなるべく分かりやすく解説したいなと思ってますので、よかったらチャンネル登録とコメントの方よろしくお願いします。以上、スタイリストの大山俊でした。また次回の動画もお楽しみに。おしゃれ初心者から中級者へステップアップしませんか？限定動画では中級者向けのアイテム、コーディネートからライフスタイルまで発信。皆さんからのご質問のほか、無料動画では語れないスタイリストの本音もお伝えします。大山俊のメンバーシップチャンネル。